飢餓に、申し訳ございません。三鷹朝を食べさせることはできませんでした。と謝罪すると、操り人形のような状態になり動きを停止したんだ。動かなくなったの？っていうか飢餓に謝罪って何？実は飢餓こと飢餓の悪魔に刺激されていたことが分かったんだ。飢餓の狙いは戦争の悪魔で、飢餓は飢えさせた相手を刺激することができる力を持っているようで、落下の悪魔の手によって朝を地獄の悪魔に給仕させ、悪魔の腹の中で飢えさせて、戦争の悪魔の力を手に入れようとしていたんだ。飢餓が裏で手を引いていたのは衝撃だけど、それにしても結局実力で倒せたわけではないのか。やっぱり根源的悪魔は別格に強いですね。